おはようございます。朝練をするんですね。私が見てあげましょうか。明日も幼獣のいない平和な朝でありますように。いい天気ですね。一緒に市場に行きましょう。 雨が万物を潤す。まさに「上善は水のごとし」ですね空が暗く陰の気が強い何かが起こるかもしれません傘を忘れたなら遠慮なくこの普通運院で雨宿りしてください。 暖かくなりました庭の花も咲いていますね信州のことを考えているのは私だけではないのですね安心しました幼獣駆除のために尽力していただきありがとうございますあなたのおかげで 最近の信州は平和です感謝します食べ物は空腹を満たすだけのものと思っていました庭の梅が咲きましたしかしあの時共にいた人は誰もいません 時間が私の記憶を薄めたと同時に彼女たちの輪郭をも薄めました普段、普通運輪は来客があまりないので至らぬところは多めに見てください信州を守れれば十分です長生きの他の使い道はありません 時間が私の記憶を薄めたと同時に彼女たちの輪郭をも薄めました平穏は人をダメにする見回りが終わったら修行を再開しますよ仙人と呼ばれていますが本当は普通の人ですよ。 こういうふうに誰かがそばにいるのもいいとたまに思いますしかし私のことは心配しなくて結構です生と死はもうどうでもいいのですから一人の生活は慣れています深入りしなくて結構です目覚めて すべてが夢だったらと思うと怖くなります山の生活は静かですが独特の楽しさがありますよ時間の流れは止まらない楽しいことも悲しいこともやってきます 私は九州の中で人々の儚い一生を見てきました夜が更けましたね見張りは私に任せて早く休んでください警戒心を保ちましょう一時的な平穏に油断してはいけません せっかく時間がありますし信州を案内しましょう今日は平和ですね大巨山での日々を思い出します警戒心を保ちましょう一時的な平穏に油断してはいけません あなたも彼女同様聞き分けがないのですね何をしているのですまさかあなたも取りつかれたのですかかなり揺れていますねうまく立てないなら私の肩をつかんでください こんなに夜更かしして昔ならきっと彼女に怒られていましたね陰の気が強い時は心機が乱れやすいので気をつけてください夜は幼獣が侵入しやすい時間帯です 何かあったら呼んでください修行は適度が大切です疲れがたまると気の流れを悪くします過度の修行はかえって逆効果ですあとは私に任せて休んでください